皆さん、こんにちは。どうも、アッキーくんです。アッキーくんは今29歳で、僕は、長年の病気と言いますか、僕、発達障害、自閉スペクトラム症と長年戦っております。で、僕は、自閉スペクトラムといって、人前でちょっと天然だったり、ちょっと言葉足らずなとこだったり、あと言っちゃいけない言葉を平気で言っちゃったりとか、ゆっくりマイペースでおっとりしたところがあります。こんなアッキーくんですが、よかったらお話聞いていってくださいね。よろしくお願いいたします。それじゃ、またの。